皆さん、こんにちは。マニアック天気へようこそ。気象予報士の松浦優馬です。台風22号の最新の情報をお伝えしていきます。日本の南を進んでいるこの台風22号ですが、今日の夜に非常に強い勢力にまで発達をしました。この勢力を維持したまま9日前後に伊豆諸島を中心にかなり大きく影響が出そうです。厳重な警戒が必要な台風となりそうです。今後の進路や影響につきまして詳しくお伝えをしていきます。まずは最新の情報からです。7日の18時時点での実況と予想です。現在、台風22号は日本の南海上を北西に時速15キロで進んでいまして、最大風速が45メートル、最大瞬間風速が60メートルと非常に強い勢力となっています。そして、この非常に強い勢力を保ったまま、明日8日は北寄りに向きを変えていきまして、次第に北東へと進んでいくことになります。9日の15時の時点で、この八丈島の東あたりに予報円の中心が来ていまして、この9日前後を中心に伊豆諸島付近を東へと通過していく見込みです。この時にはですね、さらに気圧が下がっていて、950ヘクトパスカルまで下がる予想になっていますので、今年の中でも見てもですね、かなり最大級の強さで、やってくるということになっていきそうです。で、10日になりますと、偏西風の流れに乗ってですね、速度も上げていきますので、一気に日本の遥か東へと進んでいきますので、影響としては9日までということになっていきます。で、まず厳重な警戒が必要なのは波ですね。こちら、波の高さの予想ですけれども、8日から動かしていきます。うねりを伴った高波がですね、西日本から東日本の太平洋沿岸に到達していきまして、特に9日になりますと、台風本体が、近づいてきますので、伊豆諸島では10メートル近いですね、猛烈なしけが予想されます。で、関東の南部の沿岸部でも大しけとなる恐れがありますので、警戒が必要ですね。10日頃まではうねり、そして高波は残っていきそうですが、特にピークになるのが9日で、見ております。そして雨と風の予想ですね。GSM で見ていきます。8日はですね、台風の北側にあります前線の影響を受けまして、伊豆諸島を中心に雨の降るところがありますが、今回前線の活動はですね、それほど活発にはなりません。で、この台風本体の活発な雨雲がかかってきたときに大雨となりそうでして、8日のですね、夜遅い時間から周辺の活発な雨雲がかかり始めて、日付が変わる頃には非常に活発な雨雲がかかってきます。同時にですね、風も非常に強く吹きまして、中心位置がかなり近いこの八丈島など、伊豆諸島の南部はですね、猛烈な風が吹く見込みです。重火がですね、一部倒壊してもおかしくないくらいのレベルのですね、非常に猛烈な風が吹くということが予想されます。で、少し温定化しながらというようなステージもですね、もしかしたらこの伊豆諸島に進んでいく頃にもう始まってくるかもしれません。そうするとですね、前回は台風15号で、静岡県を中心にですね、かなりの激しい突風の被害があったわけなんですが、そういった突風のリスクも上がってくる可能性がありますので、そちらについてもですね、厳重な警戒が必要であるということが見込まれます。で、9日の夜はですね、台風のこの雨雲は東に離れますが、吹き返しのこの北寄りの風がですね、関東から伊豆諸島にかけて、まだ強まる予想となっておりますので、強風、暴風に関してはですね、9日いっぱい、警戒をするようにしてください。台風22号につきましては、最大風速、伊豆諸島8日は20メートル、9日は関東が23メートル、伊豆諸島は45メートルの予想です。猛烈な風が予想されます。そして、波の高さにつきましては、8日は関東が3メートル、伊豆諸島は6メートルの大しけ、そして、9日に関しては、関東地方が6メートルの大しけ、伊豆諸島では11メートルの猛烈なしけが予想されます。で、ここにプラス高潮が加わってきます。今回ですね、今日7日がですね、ちょうど、満月にあたりまして、大潮の期間中なんですね。ですから、この高潮が重なってきたところの高波ということで、海岸付近がですね、浸水を起こしやすい状況が、見込まれますので、沿岸部にお住まいの方はですね、十分に警戒をするようにしてください。最後、雨に関しましては、伊豆諸島が8日の6時まで、18時までで100ミリ、そして、9日の18時までで関東地方南部が60ミリ、伊豆諸島は200ミリの予想です。今回は台風本体による雨雲がかかってですね、大雨になるというパターンですので、先行降雨はそれほどないというふうに見込まれますけれども、伊豆諸島では多いと
ところが総雨量で300ミリを超えてくる恐れがあります。短期間で結構雨量が増えるパターンになってきそうですので、急激に大雨の災害の危険度が高まるということが考えられますね。形的にですね、線状降水帯にならないかもしれないですけれども、それに匹敵するようなその災害の危険度の急激な高まり方、こういった降り方をする恐れがありますので、安全な場所でお過ごしいただくようにお願いします。はい、今回はですね、台風22号の最新の情報をお伝えしていきました。非常に強い勢力で伊豆諸島に接近する見込みです。影響は9日がピークとなりますが、明日8日から、次第に影響が大きく出てきますので、備えは早めのうちに行いましょう。マニアック天気では台風など天気の解説を詳しく行っています。チャンネル登録や高評価、ぜひよろしくお願いします。マニアック天気では、よりマニアックな情報を提供しているメンバーシップを導入しています。コメントの優先返信やメンバーしか見られない動画、そして質問し放題のライブ配信など様々な特典をご用意しています。興味がある方はぜひ概要欄にあるリンクから加入をお願いします。メンバーになって超マニアックな情報を受け取ってください。